とゆっくりできる。はっ、やっと掃除終わって、お皿も洗って、お水も変えて、トイレ掃除でしょ、ご飯もあげたよね。やっと携帯見れると思ったのに。だからタイム。撫でてほしいんでしょ。けどさすがにちょっとタイム。10分だけね。いや、さっき甘えてたじゃん。いやいや、こっちのセリフな。ね、そういうのやめて。なんだよ、皆さんどう思いますかって。もうおいで。